今から食べてあげるよ。セイガです。今日食べるのはファミリーマートのスイーツ、ファミマのお芋掘りフェアということで、僕もよく土に埋まってましたけどもね。誰が栄養ない人参やねん。誰か俺を食べてくれよ。まあ言うてますけども、まず食べるのは紅はるかのスイートポテトスティック。食感がしっとりしていてとても美味しくて、片手で食べれるので食べやすいです。このセリフテイク15回目でやっと言えました。もっと言いやすい台本書けや松江。続いて食べるのは紅はるかのバスク風チーズケーキ。謎の上から撮影、表面が香ばしく程よい酸味のチーズケーキ。ここで視聴者さんからの質問返し。身長と年齢を教えてください。身長は156センチ、年齢は38歳、住んでる場所は大阪市浪速区塩草。おー、個人情報言い過ぎ言い過ぎ。これからも答えていくのでコメント欄で質問待ってます。これ食べるのに1時間かかりました。ふぅ、しんど。